Hello everyone, this is Kalin's channel. 本日は皆さんにシンガポールのイメージや偏見を聞いてみたので、すべて個人的な意見、体験による結果となりますが、果たしてシンガポールで生活を送るとは本当にイメージ通りなのか、真実を暴いてきます。I got a lot of assumptions. Thank you so much for helping me make this video. I will try to go through all of them, but if I'm looking now, it's because I'm looking at my phone to see all your responses.まず一つ目、ゴミがない清潔そう。確かに清潔ではあります。場所による。そりゃ国中全部管理しきれないよね。特に自然が多いビーチとかハイキングとかだと意外とゴミが落ちてたりします。去年の夏かな、インターンでどっか違うところ働いてたんですけど、徒歩で行ってたんですね。もう帰りゴミがすごいの。ゴミ拾えるまで帰り待てんっていう企画やってみようかと思ったんですけど、全然すぐ帰っちゃうからやめました。というわけで場所によります。もちろんマリーナベイサンズ、マーライオン、オーチャード行けばすごく綺麗です。次は人口密度が高くてその分暑そうなイメージ。いや暑いのは確かだけど、東京の激混みはもうレベチ。シンガポールの人口は568万人なんですが、東京の人口は1400万人。東京の方が若干狭い割には倍以上の人口ですね。というわけで人口密度はそこまで高くないです。もちろん日曜日のラッキープラザは混んでるけど。次は競争心、野心がすごい。金融、教育熱心、マレーシアと混ざる。本当に差別はない？移住が大変そう。たくさんありがとうございます。私は土曜日にバイトとして塾で日本語を教えているんですけど、教育熱心なご両親がとても多いです。シンガポールはそもそも何か特化したものがないから、石油があふれる国とかそういうのではないから、ここで勝負する方が多いと思います。そこで競争心がすごかったり、教育熱心も、みんな習い事が本当にすごいの。明日は何しますかっていう話題で、その生徒たちと会話してた時も、明日は英語のレッスンがあって、今日はこの後スイミングがあってとか、芸能人並みのスケジュールを教えてくれるから、うひゃー、こんなに習い事やってんの、そりゃ私の日本語の宿題できないわなって思います。だからすごい。マレーシアと混ざるに関して、今コロナだから混ざろうとしても混ざれないんですけど、よく行き来する方は多いですね。向こうで買い物した方が物価が安かったり、またはマレーシアからシンガポールに遊びに来たり、結構フレンドリーな関係性なので、人々が混ざるっていう面においては交流は確かにあります。次、面白かった。食べるの好き、たくさん食べる、一日何食。これほんと困るの。新入社員はとにかく食べろ食べろって言われます。どの会社に行ってもそうです。私が過去にやってきたインターン、映像制作のフルタイム、現在のフルタイム、そしてバイトでやっている塾のところでも、必ず、あ、これ食べな食べな食べなみたいな感じで、一日何食食べるんだろうね。かといってデブデブが多いわけではないんですよ。基本3食じゃないですかね。3食プラス夜食とかじゃないかなと思います。次、学費が高すぎる、インター。それはそう、日本もそうでしょ。インターの学費は年間平均的に200万円から300万円です。学校にも学年にもやりますが、それぐらいはします。欠席なんて選択肢にないから。それでも旅行行くから欠席する子とかいましたね。いや、もうレベルが違います。続き、お金に関しても多かったです。家賃が高すぎる、車持っているイコールお金持ちそう。家賃が高いのは、まあ、場所によります。もちろん都内の方だと高くなるし、土地も含めるとさらに高額になりますが、 HDB とか田舎の HDB とかだったらローン組んでなんとかやりくりしている方もいます。ただ家賃は平均的に高いと思います。なぜなら30代でも40代でも実家暮らしの方はまあまあ珍しくないです。結婚するまで実家出ないっていうのが普通なので、日本の文化みたいに社会人になったから一人暮らしする、旅立ちするっていうのはないです。次、幸せな北朝鮮っていうのは本当なの？そもそも幸せだったら北朝鮮じゃなくない？って思っちゃうんですけど、どうですか？ I think we have freedom of speech. We can dress how we want. We can talk to whoever we want to. We can be diverse. We can go outdoors.
we can connect with people overseas. I don't think we are remotely close to North Korea. Yeah. これに関係する次の、まあ、よくあるイメージなんですけど、法律が厳しい。確かに厳しいは厳しいですが、全員チェックされるかどうかはまた別だし、例えばその中でもう一つイメージがあったのはガムは違法。いや、違法ではないんです。売買は違法だけど、噛むことは違法ではないです。あと、まあ、ポイ捨てとかも違法だけど、口の中に留めとけば大丈夫です厳しいなって最近思ったのは、昨日アイオンの中歩いてたんですけど、親子の子供がマスクがここまでずれてて、そこでセーフディスタンスアンバサダーに Hey you, マスクあげなよって注意されてたぐらいですかね。でもそれって理不尽な厳しさじゃないですか。科学的に自分を守るために鼻までマスクあげろってことだから、なんか理不尽な厳しさじゃない限り、シンガポールの厳しさと北朝鮮の厳しさは比べることはできないと思います。月とすっぽん。あとは No one dresses formally。 清掃は確かにない。清掃とかおしゃれより快適度の方が優先順位高いんで、ないかな。なんかスカート履いてるだけでどうしたのどうしたのって言われるし、この間もテレワークで私ブラウス着たんですけど、どうしたのみたいな感じで言われて、え、仕事だからブラウス着ただけだけどみたいな感じでした普段パジャマな自分が悪いんですけど。次、小6の試験が難しそう。それ最近めちゃくちゃ話題になったの、もしかしたらご存知ですか？ PSLE っていう小学生の試験があるんですけど、その数学の問題がとてつもなく難しくてニュース記事になりました。 Helen and Ivan had the same number of coins. Helen had a number of 50 cent coins and 64 20 cent coins. ヘレンは50セントのコインをいくつかと20セントのコインを64個持っていました。 These coins had a mass of 1.134kg. Ivan had a number of 50 cent coins and 104 20 cent coins. そして質問が、 Who has more money in coins and by how much? どっちの方がより多く金額を持っている、そしてどれぐらい多く持っている。Given that each 50 cent coin is 2.7 grams more heavier than a 20 cent coin, what is the mass of Ivan's coins in kilogram? 50 cent coin は20 cent coin より 2.7 grams もっと重いとすると、Ivan はトータルで何キロのコインを持ってますか？は？私もそんな天才とか頭いいわけではなかったんですけど、数学はどちらかというと得意の方だったんですね。ちょっと恥ずかしいけど、まあ好きだったの、数学は。これは本当に分かんなくて、いろんな大人たちがインターネットでなんとか解こうとした結果、このような表記とかいろんな解説が出てきました。いや、こんだけインターネットをざわつかせて大人も苦労するこの問題を小6が解くんですよ。 PSLE、 他の問題も気になります。動画のコメントでよくいただくのが、シンガポールにもこんな緑のところがあったんだっていうわけで、シンガポールは緑がないっていうイメージがまあまあ多いかと思います。そんなこと実はないです。東京と比べたらなんなら多いと思います。シンガポールは1963年から首相のリー・クアン・ユーより植樹キャンペーンが行われるなど、土地の緑化に力を入れていました。政府のドキュメントもいろいろ公開されてて、2030年までには建物は何パーセント緑とか、ガーデンシティからシティ・イン・ガーデンといって、ガーデン、庭の中に街を作る。高校も変わったなっていう印象です。ハイキングコースとか、まあ、田舎の方の緑の場所はもちろんですが、街中でもこの木は政府によって守られてますだったり、政府のこの緑を増やしたいっていう努力はどこ行っても感じることができると思います。シンガポールのメインの言語は何ってよく聞かれて、もしかしたら英語なんじゃないかっていうイメージが多いと思います。実はマレー語です。でも英語、マレー語、タミル、そして中国語が話されています。 Official language、 公式のシンガポールの言語はマレー語です。たまに聞かれるこの質問、マーライオンは本当？知らんがな。インギは本物ですか？皆さんのご想像にお任せします。次、視聴者様からいただいた。民度が高い、みんな優しいですし安全な場所ではあります。
かといって犯罪がゼロっていうわけではないです。なんか一番気になったのが法律で言うと一番最近何これって気になったのが、大麻を所持していた人が最近死刑判決出されたんですね。はぁ、みたいな感じなんだけど、もともとシンガポールはそういう大麻とか厳しくて、アメリカでは考えられない死刑が下されたりします。でもレイプとか性犯罪は死刑もないし、そんな長い懲役も下されないので、シンガポールの刑とか罰に関して疑問を抱く方はそこそこいます。民度は高いし、日本と比べると犯罪とかも少ないんですけど、かといってなんかハッピー天国プレイスっていうわけではないです。それからよく言われるのが、車なくても生活できそう。そうですね、私も免許取るまで車なしで、まあ今も取ったとしても自分で運転してどっか行くってわけではないですが、なしでも全然行けます。住む場所や用事にもよりますが、基本的に電車やバスが通っているので、大家族でもう荷物がこんなんだったら別ですけど、一人で動く時は車なしでも大丈夫です。必要であれば Uber みたいなアプリ、グラブで車を呼んだりすることができます。結婚してない方は車持ってる方あんまりいないですね。家族で車持つはまあまああるけど、一人独身で車を自分で持ってるって方はそんなにいないので、それはイメージ通りだと思います。そして最後に、必ず言われていると言っても過言ではない、物価が高そう。まあ高いです、正直高いです。かといって全てが高いっていうわけではないです。日本と比べると意外と安かったりするものもあります。例えば外食、食費は安く済ませることもできます。私がよくムスタファで買っている石鹸とか植物、蘭の花とかも全然安く済ませます。ブランド物とか日本のブランドの食品、気分のかまぼこ気分のかまぼことかカレーのルーとか、そういうのはもちろんインポートのフィーで高くなりますが、普通にここで作られて地元が使う一般的なものはそんなに高くないです。さっきもお金について少し触れたんですけど、まあ、全員お金持ちっていうわけではもちろんないし、なんならシンガポールの社会格差はアジア内のトップ2位なんです。実は Singapore has the second biggest inequality gap. That might be surprising, but it is true, it's facts. 実はシンガポール内で貧困は大きな大きな問題となってます。 Wow, I talked so much. 今日はいっぱい喋っちゃったけど、こちらは全て私の個人的な意見、体験によるお話なので、ふーんぐらいでご参考程度に聞いてくださると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございます。そして参加してくださった皆さんもありがとうございます。ではまた、バイバイ。